の仲間をやったのは。古くからの言い伝えがある。北斗現れるところに乱あり。北斗神拳伝承者ケンシロウは自らが背負う忌まわしき定めに従い凛の村を後にした。先の戦いからついてきた少年バットと共に無限の荒野をさすらう旅に出る。ケンシロウとは何者、なぜ戦うのか。分かっているのはただ彼が一見に全エネルギーを集中し肉体の経絡飛行に衝撃を与え体の内面の破壊を極意とする北斗神拳の使い手ということのみ。
ケンシロウはひたすら荒野を歩き続ける。ライン呼ぶ北斗七星、行く先に光るは地に染まったサザンクルス。キング、蹴りをつけねばなるまい。北斗神拳、生きていたのか。第2話、宿命の再会。立ちはだかる敵にはこの剣で応えるのみ。おい、あいつらキングの連中だ。関東一円を制圧する組織、まずいぜ。大事な種もみなんだ、返してくれ。はあ、種もみ、なかなか取ってしまったぜ。残念だったな。村の大事な種もみを奪われてしまいました。おいおい、まさか取り返せったのかよ。キングは生地の組織じゃねえんだぜ。種もみさえあれば米もできる。今日より明日なんです。Yeah!
あいつらだぜ。種もみを奪ったっていう連中は。種もみだと？そんなもんとっくに食ってまったわ。貴様らの生き死になんぞは俺たちの気分次第よ。